こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、夏のミニマリストコーデ参戦というテーマでお届けをしたいなと思っています。僕もですね、日々いろんなネタをですね、なんとか考え出しては動画化しているわけなんですけども、その中でも意外とですね、このミニマリストの企画というのが見ていただいている方多いんですね。おそらくですね、世の中にいろんな情報がある中で、なるべく少数精鋭のアイテムを集めてシンプルに気軽にですね、着こなしを楽しみたいという方が年々増えているのかなと思います。まあ、そういった思考とミニマリスト的な考え方はバチッと合うんですけども、まあ、いろんなですね、ミニマリストの方いらっしゃる中でファッションの情報をお伝えしているものも多いんですが、まあ、僕はですね、正直ミニマリストではありません。皆さんもご存知の通り、日頃からいろんな服を買っていますし、物欲に支配されているような男なんですが、それでもですね、考え方として僕の根底には結構ミニマリスト的な思考があるんですね。ですので、普段の動画の中ではいろんなものをご紹介しているわけなんですが、普段のオフの僕はですね、結構シンプルな着こなしをしていますし、少数精鋭のアイテムだけで着こなしを構成してるんですね。そんな僕の中に住んでいるミニマリスト旬をですね、今回は登場させながら皆さんにですね、夏のミニマリストコーデを3つご紹介をしたいなと思っています。どのコーディネートに関しても簡単ですし、使ってるアイテム自体はどれもですね、そこまでエッジの効いたものではないんですね。ただ僕はですね、純粋なミニマリストなわけではないので、コストパフォーマンスというところも大事にしつつも、だけどもなるべく少数精鋭の気分が上がるものを揃えたいという指向性を持っていますので、まあ、僕のご紹介するアイテムは純粋なミニマリストの方とはちょっと方向性が違ってくるかなと思うんですが、まあ、ぜひですね、こういった内容も参考にしながら皆さんの日々の着こなしに生かしていただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をなるべく分かりやすく解説をしていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。皆さんこんにちは、ミニマリスト旬です。今回はですね、僕の夏の着こなしを皆さんにご紹介をさせていただきたいなと思います。なんといっても夏といったら T シャツは欠かせないアイテムかなと思うんですね。僕も T シャツが好きで、夏はですね、ほぼ T シャツを着てるぐらいなんですが、まあ、その中でも結構気に入っているのが今着てるようなダークグレーの T シャツですね。まあ、1枚で着てもちゃんと様になるし、白 T も好きなんですけども、汚れが目立ったりだとか黄ばみが出たりするとちょっと清潔感が逆に漂わなかったりだとか、意外と下着っぽく見えてしまうので、僕はこういったグレー系の T シャツをよく愛用しています。今着てるのは今季のスティーブン・アランのですね、 T シャツなんですね。まあ、正直そんなに安くはないんですよ。だけども T シャツは夏のアイテムの中でも最もですね、着ることも多いですし、上半身の一番目立つ位置に来るアイテムなので、僕はあえてですね、投資をするようにしています。着るだけで気分が上がるような T シャツということで、今回スティーブン・アランのダークグレーの T シャツを着てみました。サイズ感はやっぱりちょっとゆったりめですね。タイトなシルエットというよりは、着ていてリラックス感があることと、あとは適度なトレンド感が漂った方が僕はいいかなと思っているので、まあ、このようなちょっと緩めのですね、 T シャツを着ています。袖丈もちょっと長めで、身幅はゆったりですが、着丈はそこまで長くないんですね。このあたりのバランスがなかなかいいかなと思います。ちょっとこの T シャツシンプルなんですけども、襟元だとか袖だとか裾の部分ですね、これ裏返したようなディティールになっているんですね。裏と表を反転させたようなデザインになってまして、このあたりのディティールがですね、個人的にはすごく気に入っているので、着こなし全体はシンプルで地味なんだけども、小さなこだわりをうまく集積させていくというところを僕自身はとても大事にしています。そしてボトムスですね。ミニマリストの僕にとってもう制服となっているのが、一年中ブラック系のイージーパンツですね。これはですね、もう欠かせないアイテムですね。これ1本あれば着こなしがまとまってしまいますし、一定の小綺麗さも出せますし、季節もほぼオールシーズン使えるので、僕はブラック系のパンツを愛用しています。こちらはですね、最近購入したもので H Beauty & Youth のボトムスになるんですが、サイズ感はちょっとゆったりめなんですけども、そこまでですね、ダボついて見えないので個人的に気に入っています。で、腰はですね、360度ゴムになっていまして、サクッと履けてベルトもいらないというところ、このあたりもですね、すごく大事なポイントで、アイテム数をですね、少なくしたい僕としてはベルト列で履けるようなものが好きなので、このような腰ゴムのイージーパンツはすごく便利かなと思います。素材の質感がすごくいいんですね。ですのでブラックのパンツの中でもすごくこれは気に入っています。ただブラック系のパンツはもう一つ愛用しているものがありまして、それがですね、ユニクロ U のタック
ックテーパードパンツですね。去年発売された春夏バージョンのちょっとワイドめなんだけどもテーパードが効いているボトムスがあるんですが、それはですねもう一本僕は持っていまして、ちょっと生地が薄めなんですね。今現行ではタックワイドパンツの方が売ってるかなと思うんですが、それよりは膝から下ちょっとテーパードがかかってるのでそこまで大きく見えないのと、生地が軽快で着やすいので、まあ、ブラック系のパンツは一応この2本を持っています。まあ、このようにモノトーンで抑えてしまえば夏の着こなしは簡単にコーディネートが完成しつつ、汚れも目立たないのですごく便利かなというふうに思っています。そして足元なんですが、まあ、ミニマリストの僕がやっぱり愛用しているのはこちらですね。ニューバランスのスニーカーです。まあ、特にですねカラーはグレー系が好きで、パンツがですねブラックなのでネイビーのニューバランスだとちょっと重たいかなということで、まあ、このようなライトグレーぐらいのですねニューバランスを履いています。これは今年買ってすごく良かったものなんですが、 990V6 というモデルですね。なかなか出会うことのないような一足なんですけども、たまたま運よく買うことができたのでこれをですね僕は日頃から履くことが多いです。仕事でも割とカジュアルな着こなしが OK なのでオンオフ兼用で使うことができるこの990V6 はなかなか気に入ってる一足なのかなと思います。まあ、このようなスニーカーもですねあんまり季節感関係なく年中使えるので、まあ、一足制服代わりに持っておくとめちゃくちゃ便利かなというふうに思っています。でこのような T シャツとブラックのパンツのスタイルはかなりシンプルになりがちなので、ちょっとしたアクセサリーでアクセントを足すようにしています。腕には時計ですね。まあ、時計は今僕1個しか持ってなくて、これをですねオンもオフもずっとしているんですが、機械式の時計ですね、これがあって、あとはバングルですね。まあ、これはあってもなくてもいいのでミニマリスト的にはない方がですねかえってスッキリするのかなと思うんですが、こういったバングルだとかアクセサリーはシンプルになりがちな夏の着こなしの中ではすごく便利なので、まあ、着用するようにしています。あとメガネですね。これもですね、まあ、ほぼ1年中つけるようにしています。顔周りのアクセントとして使っているのと、あとはですねこれはこうミニマリスト的には実はない方がいいかなと思ってるんですが、夏の着こなしがちょっと地味になりがちな時によく使ってるんですが、ネックレスのようなものですね。通常のちょっとキラキラ光るようなセクシーなネックレスが僕はあんまり好きではないので、ちょっとこう首から下げられるようなクロシェットっぽい感じのですねアクセサリーを T シャツの上にさらりとつけることが多いです。こちらはですねエドロバートジャドソンっていうブランドのもので、ここの小物はすごくシンプルながらも着こなしにスッと馴染むのですごく愛用しています。特に T シャツ1枚のスタイルの時にはこういったアクセントもあるのもいいかなと思うので、まあ、よかったらこういったスタイルも皆さん参考にしていただければなと思っています。はい、続いて2つ目のミニマリスト夏コーデなんですけども、今度もですね T シャツをメインとした着こなしになっているんですが、上半身はですねブラックの T シャツを着ています。前から見ると結構シンプルなんですよ。ちょっとここの胸元にですねサビニャックというですね刺繍がされているんですが、まあ、それ以外はシンプルなボディになってまして、後ろから見るとですねちょっと大胆なプリントが入っています。サビニャックというですねフランスの画家の方のですねイラストがですねこちらプリントされているんですけども、ちょっとですね汗感があって古着っぽく見えるのが個人的に気に入っているポイントなんですね。まあ、夏の T シャツ結構シンプルになりがちなのでブラックベースなんだけども、ちょっとこういったプリントがあるものも1枚ぐらいあってもいいのかなということで今季足してみました。先ほどのダークグレーの T シャツ同様に色が濃いので着こなしも締まりますし、そこまでですね汚れも目立たないので結構1枚持っておくと便利なアイテムなのかなと思います。続いてボトムスなんですが、ミニマリストのパンツとしてブラック系のイージーパンツはもう間違いのないアイテムで、ついついそればっかりになりがちなんですね。だけどもちょっと着こなしの幅も少し広げたいなということで、まあ、最近は白パンも履くようにしています。まあ、こちらは僕のオリジナルブランドで作ったデニム素材なんだけどもベイカーパンツをですね仕様になっているような、そういったボトムスになっていまして、まあ、生地も薄くてデニム素材なので汚れたら洗濯機でガンガン洗えるんですね。かえってブルー系のデニムとかだと割と色落ちしてしまって風合いも変わってしまうので、そんなに気軽に洗いづらかったりするんですけども、ホワイト系のパンツってもう色が抜けることがないので意外と楽な気がしていまして、履いては洗濯しての繰り返しで活用しています。先ほどもそうですがダークグレーだとかブラック系の T シャツに対して白パンを当てるだけで全然着こなしが違って見えるんですね。まあ、この T シャツに対してブラックのパンツもいいんですけども、ちょっと重たいかなって思った時に白パンが1本あると結構便利なので、ミニマリストの夏のボトムスとして黒パン白パンっていうところ2本は結構あると便利なのかなと思います。で足元はですねこれすごいよく使っているんですが、昨年購入しましたホカオネオネのですねホパラというシューズになります。
これサンダルとスニーカーの中間ぐらいの位置づけで、夏のですね定番的な一足として僕はこればっかり履いてるんですね。今はソックスで合わせていますが、もちろん素足で履くこともありますし、これ一足あれば結構履き心地もいいし、様々なスタイルとも合わせやすいんですね。今履いている白系のパンツにも合うし、あとは先ほどご紹介したブラック系のパンツにも合いますし、あともう一種類ですねボトムスは用意してるんですが、そちらにもバッチリ合うので、すごくですね様々なコーディネートに合わせやすいような、そんな一足になってるかなと思います。意外と歩き心地もいいし、川遊びだとかそういった時にもそのまま履いて入れちゃったりするので、すごく便利な一足かなと思います。それ以外の小物に関しては同じです。ミニマリストの着こなしというとどうしてもですね単調になりがちなんですが、今回はこの白パンですね、これが一つのアクセントになって結構着こなしが広がるかなと思うので、ぜひ皆さんもよかったら取り入れていただければなと思っています。はい、続いてラスト3点目の着こなしなんですが、これはですね夏の外遊びの時にもうめちゃくちゃ活躍するようなコーデかなと思うんですが、上はですね相変わらずシンプルな T シャツなんですけども、今回は色ネイビーにしました。先ほどまではコットンの T シャツでしたが、こちらは素材ポリエステルになってまして、まあ、ドットエアというですね素材を使ってまして、通気性がいいんですね。で肌触りが割とこうザラッとしてる部分もあるんですけども、肌離れが良くてすごく夏に適したような、そんな1枚になってるかなと思います。まあ、コットン系の T シャツが2枚あって、あとそれにプラスでこのようなポリエステルの T シャツですね、ちょっと見栄えが変わるのでバリエーションが増えるのですごく便利かなと思います。これは先日もご紹介させていただきましたが、グリーンレーベルのですね今季のポリエステル T シャツになります。なかなかですねこれバランスが良くて気に入ってきているんですが、裾ですねこの部分にドローコードがついていて紐を絞れるんですね。そうすることでちょっとこう丸みのあるようなシルエットも作れるので、まあ、個人的にはすごくですね T シャツの違いが出せるという点で便利なアイテムだなと思っています。主にですね外遊びで使っているんですけども、内側は白 T を着てその上に重ね着するような感じもいいんですけども、だんだん季節が進んでくるとそれでも暑いので、僕はですねインティですね、グンズのインティの上にですねさらりと着るようにしています。でボトムス短パンですね、今回ミニマリストのボトムスとしてブラック系のイージーパンツ、これは年中使えるようなものと、あとは白パンですね、これ新しく出しました。それに加えてもう一本短パンがあればもう十分だなと思います。まあ、十分すぎるぐらいですかね。まあ、本当のミニマリストの方だったら1本だとか、まあ、2本ぐらいで揃えてしまうかなと思うんですが、まあ、僕はですねおしゃれが好きなミニマリストとしてですね、この3本目も一応あると便利かなと思ってるんですね。まあ、この短パンはこれ前の動画の中で何個かご紹介しているので、気に入ったものを使っていただくといいかなと思うんですが、僕が今回履いているのはグラミチのショートパンツなんですけども、ビームスが別注かけたものですね。去年購入したものなんですが、裾幅広めで長さもちょっと通常よりは長めにですね調整してあるような、そういった短パンを履いています。まあ、最近はこのようなちょっとゆとりがあって長さも例年よりは長くなっている短パン増えてまして、先日ご紹介したノースフェイスのショートパンツだとか、無印良品のショートパンツなんかでも代用できるかなと思います。まあ、色はブラックにしてあげて、これ1本あれば数年履けるぐらいな感じがミニマリスト的にはすごくバランスがいいのかなと思います。で足元に関しては先ほどと同じようなホカオネオネのホパラですね、これを合わせてもうそのまま水の中にでも飛び込めるような、そんなですね一足を履いています。先ほどご紹介したニューバランスをですねこういったグレー系のスニーカーに変えてあげても、もちろん着こなしが成立します。ちょっと履いてみましょうかね。少ないアイテム数で見栄えを変えるというところもすごくいいかなと思うので、まあ、こういったネイビーとブラック、ほぼモノトーンみたいな着こなしの中にグレー系もすごく相性がいいので、まあ、こういった形で合わせてもらうのもいいと思いますし、ホパラを合わせるのもいいと思いますので、結構今回ご紹介したアイテムの中だけでも様々な着こなしが作れるんじゃないのかなと思います。そしてミニマリスト夏の着こなしで僕がめちゃくちゃ重要だなと思っているのがこちらですね、帽子系ですね。僕も本当に帽子を最近かぶることが多くて、特に日曜ですね、がっつり休む時にはですねもうほとんどヘアセットをすることがないんですね。髪を洗ってセットするというのをなるべくしないでリラックスした状態に過ごしたいので、もう帽子をかぶってしまうということが多くて、特に夏場はですね日差しを避けたいというのがあるので、このようなキャップを愛用しています。今回は 1LDK で購入したスタンドバイミーって書いてあるんですね、
このキャップですね、こちらを用いてみました。青山にある 1LDK で購入したんですが、店内の一箇所にですねお土産のコーナーみたいなところがあるんですね。そこで購入したものなんですが、スタンドバイミーのバイがですね BUY で買うのバイになっているところが、まあ、なかなかシャレが効いていていいなということでこちらを購入しました。まあ、ブラック系のキャップだったら基本的にはネイビーだとかブラックだとか、先ほどまでご紹介したブラックの T シャツとかグレーの T シャツだとか全ての着こなしに合うんですね。そういった意味では結構こういったキャップはすごく便利だと思います。もちろんユニクロだとか無印良品とかでブラック無地のキャップを買ってもらって、そういったもので代用するのもいいかなと思うので、まあ、ぜひですねキャップ系は夏の着こなしに良いアクセントをもたらしてくれるものでもあるので、ぜひ皆さんも使っていただきたいなと思っています。いやいかがでしたでしょうか。皆さん、今回の動画ではミニマリストの夏コーデ参戦ということで、ミニマリストシュンというキャラクターをですね登場させながら、皆さんになるべく分かりやすくですねミニマリストの夏コーデ事例をですね3つご紹介させていただきました。まあ、どれもですねそんなに難しくないです。使ってるアイテム自体はすごくシンプルですし、アイテムの量もですねかなり少ないんですが、かといって実用に振りすぎるのではなくて、ファッションを楽しむという指向性、ここも重要にしながら、なるべく少数精鋭のアイテムを掛け合わせるような形で僕はミニマリスト思考を持っているんですね。どうしてもミニマリストというと黒だとかモノトーンの着こなしが多くなったりだとか、一つのアイテムを本当に使い回すみたいなイメージもあったりするんですが、そういった思考性よりも少しだけ広げてあげて、なるべくアイテム数は少ないんだけども着こなしのバリエーション、見せ方は変えられるようにですね今回工夫をしてみました。まあ、ぜひ皆さんも今回の動画を参考にしながら、皆さんの持ってるものをもう一度整理してみたりだとか、ミニマリスト的考え方をですね取り入れながら、シンプルになおかつ心地のいいですね夏の着こなしを楽しんでいただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本、なるべく分かりやすく解説をしたいなと思ってるんですが、普段なかなか取り扱わないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、専門ブランドの知識は僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と週に1本のライブ配信をやってるんですね。今日もこれからライブ配信なんですが、参加者の皆さんから直接いただいたご質問にお答えするような形でワイワイ楽しく展開していますので、気になる方はですねこちらの動画の下の概要欄からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですねゆっくり動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンっていうものもやっています。まあ、こちらの方ではですね文章と写真ベースでおすすめのアイテムですとかコーディネートの解説を最速でですね情報を出しています。まあ、動画と違って文章写真ベースなのでだいたい 1,2 分でサクッと読めるようになっていますし、僕も毎日記事を書いていますし、僕以外のスタイリストだとか専門家の方も記事を書いています。また参加者の皆さんも気軽にですね記事をアップすることができるので、おしゃれが好きな男性が集まってワイワイ楽しめるようなコミュニティになっています。ぜひ気になる方はですねこちらも概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。